博士は目覚めた後、ほんの少しだけ私たちと会話を交わして、彼女が放出したブラックミストのせいで外部からの監視ができなくなって、隔離キャビン内の状況がわからないし、通信をしても応答がないの。ネストマザーを封じ込める力を持つ存在って一体。聞こえているわ、レビリア。ネストマザーにもね。博士の言葉が本当ならインニスの件だが、リンヤ、すぐ調査に向かうように。通信基地でアクシデントだって？ええ、あなたも一緒に来る？リンヤ様、第7地区見習いエクセキューターのウーミが報告します。気をつけて、周りの糸に触れるなよ。うわ、すごい。あ、リンヤ様、助けてください。ならば死ね。話の前、今はインニスの状況を把握することが最優先事項。海底トンネルを通っていくしかない。トンネルの地形に詳しい誰かに案内してもらった方がいいでしょう。皆さんのガイドになれると思いますよ。はじめまして、イカロスです。コードネームはマークです。